私、笹かま猫。白い体に焼き色みたいな茶色が笹かまぼこみたいって言われてるの。子猫の時は白猫でも大きくなるとじわーっと色が出てくることがあるの。サプラーイズ。俺、グレーの8割れ。顔の真ん中で色が分かれてる。あの8の字がポイントだ。グレーと白だからちょっと上品系って言われる。最初はちょい警戒。でも慣れたらめっちゃ甘える。俺、ギャップでキュンキュンさせるタイプ。私白黒ブチ。白と黒がランダムに入ってるのが特徴。同じ柄の子いないからね。しかもね、色の割合で性格ちょっと変わるって言われてるの。だから私、完全オーダーメイドなの。次どの猫知りたい？コメントで教えて。